ヨーブラザー白瀬ゴールドです。いつもご視聴ありがとうございます。今日ビルド紹介なんですけども、まあビルドと編成ですね。はい、で深淵教えてみます。で冒頭で見てもらった動画、あれで大体ムーブ上がったと思うんですけども、今回深淵をメインアタッカーではなくて、まあサブで使うような形になってます。まあ、理由としてはいろいろあるんですけど、まあそれは今後答えていくとして、まずは能力の方ですね。レベル70まで上げてます。はい、で攻撃力パーセンテージアップなんで、あの炎のバフとかは現在ついておりません。でついてないし、つけてないです。で元素チャージ効率 180% まで上げてます。で回心率回心ダメージはほぼ上げてません。で武器は今回祭礼の体験を使っていきました。これには理由があって、パーティー編成と、あとは自分のあの役割をあのやるためにこれにしております。他の選択肢もあるんですけども、清風体験とかでチャージ効率を上げて元素無元素のやつを吸収していくっていうスタイルっていうのもあるんですけども、こちらにしました。理由としましては、あのスキル の炎スキルを放った時に、まあ、出る元素があのかなり多いので、まあ、相性としては僕の使ってるベネットの高速回転の助力にもなるし、まあ、こちらで回収したところで、あの、まあ、レザーを使ってるんですけども、レザーは自家発電で回収できるキャラなんで、特にこれで無元素を味方につけるっていうのがあまり意味がない、タルタリアにも意味がないってことで、こちらもうベネットとこの2人であの元素をバクバクもうやってって、バフを上げまくって、で残りの2人をサポートするようなキャラクターの構成、炎元素2人で残りの違う元素のやつをサポートしていくスタイルで、生物、まあ、このスタイルなんで、元素爆発がガンガン回るようにいってます。15秒に1回回るような設定にしていきたいと思ってます。なので元素爆発を12秒間あの放った後に攻撃力、チームの攻撃力が上がります。で元素爆発自体のダメージも上がります。吸気族で使っていくのが、チャージ効率を多少上げていくスタイルの方が僕はいいと思いますので、こちらのチャージ効率の高いものをあのつけてあげてください。でこちらで防御力のパーセンテージがアップしているような吸気族もかなりありだと思います。でこちらなんですけども、あの元素の溜まりがちょっと微妙だなって思ったら元素チャージ効率に変えて、そうじゃなければ防御力アップとかにするといいと思います。なぜならシールドが割れてしまうと、その援護するバフがあの途中で簡単になくなってしまう可能性がありますので、まあ、こちらは防御力を上げる方がかなり面白いのかなと思うんですが、足りなければチャージ効率で、防御力パーセンテージですね。で防御力のパーセンテージ、これを上げると一気にこちらの深淵のシールドの効果が
上がっていく形になりますんで、援護が容易にしやすくなるという形になります。で、動画でも見せたんですけども、ああいうムーブの仕方、なぜあのムーブの仕方なのかっていうと、まずはシールドの方を先に貼りますね。スキルのシールド、これを貼ることによって、例えば相手が単体だった時にレベル2のシールドになるわけですね。で、レベル2のシールドってやつは、こちらの継続炎ダメージがつかないです。あのシールド生成してる時に、あの一定の間隔で炎ダメージを与えるっていう効果がレベル3じゃないとつかないですね。なので敵が一発の時は基本的にはそれが入らないっていう設定なんですけども、今回命の星座の2番目の効果を使って元素爆発を起こった時に無条件でレベル3のシールドを展開する、これが結構重要でして、これを発動するのは順番的に元素スキルを打った後にシールド展開して、その後に元素爆発って形になりますね。そうすることによって、まあ、あの物理耐性を元素スキルで下げることができます。敵の物理耐性を、それで、物理耐性を下げた状態でシールドを展開して物理ダメージバフを付与した状態で、さらにはこっちの炎の継続ダメージをやってる状態にしたいわけです。そうすることで何が起きるかっていうと、まずシールドで敵にダメージを与えて物理を下げます。で、物理下げたらレザーが強くなりますよね。で、物理ダメージバフはシールド展開中になる、これで物理ダメージバフがレザーに乗ります。プラスレザーって、まあ雷元素キャラなんで、要するに元素爆発を打ったり、あの総雷打ったりとかで雷を与えることができるんですね。物理を叩きながら雷の攻撃も随所に入れていく、そのスタイルなんで、継続炎ダメージのあるあのシールドを展開できる深淵との相性がもうかなりいいんですね。要するに物理ダメージ耐性が 15% 下がっている状態、そういうふうにこちらの深淵でサポートしていく、これを15秒に1回っていうリズムでやっていくわけですね。まあ、実戦でさっきやったと思うんですけども、その元素爆発を打ってる間に、打った後にこっちのレザーが元素爆発で戦ってると、基本的にオーブを落としますよね。オーブを落として回収する、その回収量でもう控えにいる深淵がちょっと中途半端に溜まってる状態になるんで、またすぐ元素爆発を打ってるっていう、このレザーと深淵のループ、その中にこっちのベネットが入ってきます。ベネットが入ってくることによって、元素爆発の攻撃力が乗ります。で、僕のベネットだと攻撃力が元素爆発で1000ポイントぐらい上がります。プラス深淵の元素爆発で吸気族のが乗ります。ベネット使うときに僕は回復力に振ってるんで、吸気族を外してっていう議論が結構行われたんですけども、これはもうベネットと深淵のこっちの吸気族ってところで、その議論がもう全く意味なくなって、回復の革命ベネットをもうゴリゴリ打ってる中で、深淵もそこのピースに加わったんで、まあ吸気族の攻撃力 20% 掛け、これがガチガチの回復力のベネットの吸気族外したやつのところにサポートで入ってるわけです。サポートのサポートに入ってるんです。で、物理のサポートになってて、さらにはシールド付与してみんなのサポートになってたりとかもする。そういうようなパーティー構成になるので、こういう深淵のチャージ効率を上げて、で、こっちの祭礼の体験を使ってオーブ出しまくって、こっちのベネットの元素爆発15秒か、こっちの素晴らしい旅の15秒でもある、これの手助けにもなるわけです。要するにベネットが控えにいる状態でもより元素がたまるようなパーティー構成になったって感じです。フィニッシャー物理、物理を上げるこちら の深淵で、メインサポーターヒーラーの旧貴族がなくした分のところのサポートのサポート、さらにはタルタリアの武芸マスターで、まあ、通常攻撃アップ、ここでの絡み合い、
でもちろん火と水との相性は蒸発が絡み合う。深淵の継続ダメージのやつもこちらに合う。で弾流がついてる、弾流線が発動する状態のところにさらにこれで蒸発が乗っていく、そういうようなパーティーを組むために必要なピースがこちらのチャージ効率吸気族のしつけの祭礼の体験の深淵でした。まあこういうビルドの使い方とかもある状態なのでいいと思います。で上げていくのは防御力とチャージ効率とこっちのなぎ払いのシールドのレベル、これを主に上げていってください。こっちの威力とかを上げるのもいいですけど、こっちを上げるのが結構このサポーターとしての総合サポーターとしての深淵の働きぶりだと僕は思います。一応こんな使い方があります。まだまだね、いろんなビルドとか思いついてて、ちょっと動画出すスピードがね追いつかないぐらい思いついちゃってるんですけども、まあ、今後もいっぱい出していきたいと思いますので、ぜひぜひ参考になったなって方いましたらチャンネル登録と高評価の方して、また生放送も頻繁にやってますんで、そこに遊びに来てコメントの一つでもくれると非常に嬉しいです。ぜひお待ちしております。よろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。グッバイブラザー。